い、どうも皆さんこんにちは。ダブルRの龍拳とルミンです。はい、ということで、はい、今回ですね、二人実況やっていきたいと思います。今回やるゲームはですね、 Keep Talking and Nobody Explode っていうね、爆弾解除ゲームっていうのをね、やっていきたいと思います、はい、ね、ルミンさん、はい、やっていきたいと思います。これどういうゲームですか？簡単に言うと、一つの時限爆弾を、爆弾を解除する人と解除方法を指示する人の二人に分かれて頑張って解除していこうという、うん、なるほど、はい、よっしゃー、ということで早速やっていきましょう。ですね、今回は龍拳が爆弾を解除する人、はい、でルーミンが解除を指示する人に分かれます。了解です、はい、で解除を指示する人は爆弾は見えてません。そうだね、ゲーム画面見えないということだね、はい、で龍拳は、解除の指示マニュアルは持ってませんっていう状態でやっていくというね。了解です。はい、行きましょう。行きましょう。続けるセクション2、古いもの新しいものっていう場所からやっていきたいと思います。古いもの新しいものどういうことって感じだけ どういうこと。さて、暗いんだけど、暗いの、真っ暗、大丈夫、電気ついた、遅い、びっくりした、遅い遅い。じゃあ早速このね、爆弾の何特徴というのを伝えていきます。そうです、そうです。まずですね、はい、ボタンが4つある。ボタンが4つある、うん、あー、はい、ボタンが4つあって、うん、でね、マークが、うん、何これ、ね、ネックレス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 的な感じ、ネックレスのやつ的な、はいはいはい、的な感じと、あと、旗みたいなやつ、旗、はい、わかりました、うん、はいはい、あと、サイ、サイ、サイみたいなやつ、みたいなやつ、だからサイじゃないんじゃないか、三つ股の、三つ股だけ、ホーク的な感じ、ホーク的な感じ伝わんねえな、これ、うん。で、あともう一個がなんかね、ヘビみたいなやつ、なんかね、グニュグニュグニュになってね全然伝わってこない伝わってこないわかりました、ですね、はい、押す順番をしてみます。はい、お願いします。サイ、サイ、ネックレス、ネックレス、旗、旗、ヘビ、ヘビ、お、OK、緑つきました。よく今のでわかったなすごいね、すごいね、よくわかったな。はい、で次行きましょう、次、早く早く、はい、じゃ次ね、この辺な、うにょうにょの、うにょうにょ、ワイヤーか、あ、ワイヤー、ワイヤーです、はいはいはい、ワイヤーです。ですね、はい、上から黒、黄色、赤、黒、赤、黒、6本ある。本、黒、黄色、赤、うん、黒、黄色、赤、黒、赤、黒、黄色いワイヤーって1本しかない？はい、1本。ですね、はい、とりあえず上から4本目のワイヤー切ってみてください。上から4本目、黒のワイヤー多分止まると思う。ほら、あ、止まった。 OK、 はい、次、すげー、怖よくわかりますねはい、次、いや、ちょっと勘だったかもしれない怖い、はい、行きましょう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 、危ない危ない。次がですね、はい、何これ、4つの色がある。あ、色か、色、あ、はい、わかりました。今最初さ、それ4つのボタンどれかが点滅してると思うんですよ、うん、点滅してます。黄色、黄色が点滅してる状態でミスはしてませんね、うん、今まで何もやってません。緑を押してください。あ、まあ、そのちょっと待って待って待って、何何何何、嘘嘘、シリアルナンバーを見てください、その前に。危ない危ない、シリアルナンバー、ね、シリアルナンバーに母音が含まれているかいないかで変わります。数字の 5J5FF0、 あ、母音は含まれていないので、はい、緑じゃなくて赤色を押してください。赤色押すんですね、はい、赤色押します。押した、押した。そしたら次何が光るかな。黄色緑が光った。黄色緑、うん、黄色緑なので、怖い怖い、赤緑としてください。赤緑ですね、赤緑、緑、押した。でまた増えると思う。何光ってる。黄色緑、黄色、赤緑、赤としてください。赤緑、赤、あ、クリアした、終わった。お、クリアした、よかった、クリアしました、終わった、やったー。じゃあ続いてね、ダブルマネー、ダブルマネー、ダブルマネーだからね、いいね、あー、いいぞ、金がザクザクだ、金がザクザクなんですねうわー、なんか結構情報量が多いな。じゃあまずね、うん、4つのボタン、はいよ、いきます。旗、旗、ヘビ、ヘビ、ネックレス、ネックレス、星、ですね、はい、ネックレス、ネックレス、旗、旗、ヘビ、ヘビ、星、星、オッケー、オッケー。次なんかさ、起動って書いてあるボタンがあるんだけど、あー、起動って書い、起動、起動、うん、起動、起動って書いてあるボタン、うん、白いボタン、白いボタン、うん、白いボタン、これは後回しにした方がいいやつ。インジケーター確認してください。インジケーター、インジケーターとは、インジケーター、なんか隣になるゲージかな、なんかね、 CAR とか3文字の3文字ぐらいのアルファベットが書いてあるのが側面とかにあるかも。爆弾の側面とかにね、なんて書いてある。 NSA、 他は、他はね、 SNDもう一個ね、BOB。じゃあね、うん、ボ
ボタンを押して押しっぱなしにしてみてください。そうするとモジュールの右側が光るはずです。モジュールの右側光る。とりあえずボタンを押してください。押します。何色光りました？白。カウントダウンタイマー、うん、4桁の数字のうちに1が表示されている時に話してください。 1？ はい。 OK。 待て。 3、2、1。ちょっと待って、今ね、あ、ごめんごめん、ね、今ペケったけど、あれ、ボタンが白くって、起動って書いてあって、あ、ごめん、起動じゃない、起爆だ。バカなの？え、もしかして、なんか変だなと思ったんだよね。じゃあね、じゃあね、うん、その爆弾にバッテリーがついてるか確認してください。爆弾にバッテリー、うん、なんか電池っぽい。あ、電池ついてる、ついてるの。あ、じゃあそれね、ボタン押したらすぐに離すやつです。じゃあ一瞬だけ、一瞬だけ。あ、オッケー。バカなの？まさかのね、漢字読み間違いっていうね。バカな、バカなの、バカなの、バカだね。青いボタンか、はい、じゃあ、ボタン押しっぱなしにして、押しっぱなし、またモジュール右側光るのでその色を教えてください。赤。赤なのでカウントダウンタイマーに1が表示されている時に話してください。5、4、3、2、1。ん、できた。あ、できた、うん、あ、まだモジュールあるのかな。ええ、なんか、いや、4つしかないけど、あれ、何これ、あった、後ろにあるのか。おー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 、後ろにあるのか。おーおー、ちょっと怖いんだけど、ちょっと時間ある、時間ある、時間があと1分40秒しかない。あと1分40秒、はい、こいこいこい、ね、はい、4つのボタン、4つのボタン、あ、オッケーオッケーオッケー、いきます。 A と E、 A と E、はい、で、サイ、サイ、はい、なんだこれ、変なね、数字の9が、あ、じゃあごめん、数字のね、6みたいなやつ。あ、はいはいはい、オッケー。で、もう一個が、H って書いてある。あー、ですね、6押して、6、 AE 押して、AEサイ押して、サイ、H、H、OK。まだあるの？まだある、もう一個ある。はいはいはい、教えて。次ね、ワイヤー、あ、ワイヤー、はい、3本、三本、OK。黄色、赤。黄色、黄色、赤なので、うん、黄色、黄色、赤、黄色。時間があと1分だ。最後の、最後のワイヤー切ってください。最後？うん。最後、赤を切ります。ほら。止まった？止まった？止まったー。オーケー。危ねー。よかったねー。さて、さて、行きましょう。残り時間5分。はい、スタート。はい、ですね、ちょっと面白いのがあるな。ね、まず、はい、ワイヤー、ワイヤー、はい、ね、6本、6本あって、上から赤、青、黄色、赤、黒、赤。黄色いワイヤーは1本だけで、うん、白いワイヤーはない、ない、赤いワイヤーはある、あるので、4本目のワイヤー切ってください。4本目、はい、 OK です。はい、続いて、うん、ね、色、色、うん、色、あー、はいはいはい、色ね。今点滅してるのがね、黄色です。黄色が点滅して、シリアルナンバー確認してください。はい、母音があるかないか。シリアルナンバーはですね、 JW9PJQ、 母音はないので、で、黄色が点滅しているので、はい、まず赤、赤、あ、間違えた、緑、黄色、赤、緑、黄色、赤、 OK、解除です。あ、OK です。びっくりしましたね。びっくりしましたね。誰が連打したやつ。はい、はい、次次、はい、次次、はい、次ワイヤー、ワイヤー、はい、4本、ワイヤー4本、赤、黒、黄色、白、赤、黒、黄色、白、うん、多分最後のワイヤー、多分なの。まあ、切ってみよう。 OK、 白いきますよ。間違えちゃうんだ、変だね。やばい、赤、黒、黄色、白、ペケが2だ、ペケが2、赤、黒、黄色、白、あ、赤、黒、黄色、そう、白、白、やばい、あと2分半。え、じゃあ2本目のワイヤーかな。2本目のワイヤー、そんな適当にいいんですか。これミスったらこれ爆発しますよ。赤、黒、黄色、白でしょ。赤、黒、黄色、4本で、赤、黒、黄色、白でしょ。こぼ、いや、2本目だな。2本目いきます。あ、OK、 解除できました。わかった、はい、残り2分、いや、もう2分、次次、次ね、はい、何これ、モジュールあと何個あるんだ。待ってって書いてある、待ってって書いてある、あ、待ってって書いてある、待ってって、なんかディスプレイに待ってって書いてある。そうそうそう、でボタンがなんか6つぐらいあるやつあります。待ってって書いてある時は、その3つの、右の列の一番下のボタンが何て書かれてますか。そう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 、左か、左な、左っていうボタンある、ある、それを押してください。左、なんだ、あれ、あ、変わった、切り替わった、あ、切り替わった、じゃあまた、うん、一番上のディスプレイに表示されてるやつ は、ね、導く、導く、導くなので、同じく右の列の一番下何表示されてる、真ん中、真ん中って書いてあるから、ブランク、ブランク、これから言う、単語のどれかのボタンが出たらそれを押してほしいんです。ブランクはない、ない、準備 OK、 準備 OK、 ある、あ、そう、押してください。はい、やばい、あと35秒しかない、ごめんごめん、やばいやばい、ディスプレイ、ディスプレイ、からから、うん、右の列の真ん中、真ん中はね、左、左って書いてあるんだ、できた、できた、ない、それ、
それない。左左左ある、ある。おい、これ押して。オッケー、できた。危ね、できた。ギリギリすぎるよ。残り12秒だからね。残り12秒、やばくない？お疲れ様です。ビビるビビる。続いて続いて、ハイペース。ハイペース、うん、なんか2人とも苦手そうなやつですよね。苦手そうなやつ。じゃあ行きましょうか。はいよ。やべえやべえ、若干 BGM が変わってる気がする。おお。さて行きましょう。はい、オッケー、オッケー。あと1分切ってる。やべえ、あ、止まった。次ね、うん、まだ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 、あ、まだあんの、ディスプレイまだあんの。そう、やべっとね、変なやつになった。え、数字の4が書いてあって、数字の4が書いてあって、下に4つのボタン、あ、分かった、あ、分かった、ね、数字の4が書いてある、うん、ディスプレイが数字の4って書いてあるので、4番目のボタンを押してください。左から、4番目のボタンを押して、左から4番目、うん、押した。なんて出た。次がですね、3、一番左のボタンを押してください、はい、オッケー。次、やばい、25秒しかない。あと、1、ステージ2で押したのと同じラベルのボタンだから、さっきの数字が何だったんだ。さっきの数字なんだっけ。もうダメださっきの数字なんだっけ。 3? 一番左側のボタンだったね、さっき押したの。そうそうそう。なんて数字だったっけ。1。じゃあ1を押してください。オッケー。あと2個、あと3秒しかない。はい、頑張って。ちょっと待って、3、やばい、爆発する。めっちゃ爆発した。めっちゃ爆発したし、なんかディスプレイがなんか、なんだ今何起きたの。オッケー、 あと10秒。次、文字のディスプレイ。なんで最後に届くんだよそれを。対象無理、対象照らす、照らす、誰だ。4と書かれたボタンを押してください。はい、オッケー。ダメです。右に2回、右に2回、下に1回、下に1回、左に4回、あ、嘘、3回。もうダメだ、もうダメだ。さあ今度こそ行くぞ。あよ、頑張りましょう。あよ、行きます、行きます。4つのボタン、4つのボタン、つえつえ、ひらがなでそう、そう、ひらがなそうは左列真ん中。もちろん、もちろん、もちろんの時は言いますよ、はい、導く、導くなし。できた、できた、ある、できた、オッケー。ディスプレイはね、何もない、何もないやつ。あー、空欄があるんだ。へー、空欄っていうかね、文字がね、何もないって書いてある。文字が何もないって書いてある、うん、あー、びっくりした、文字が何もないか、そう、怖っ。ですね、怖い怖い。左列真ん中、もちろん、もちろん、もちろんの時はですね、はい、言います、導く、ない、できた、できた、ある、できた、押す、オッケー、オッケー。あと1分、あと1分、オッケー。やべやべやべ、ディスプレイはね、最初、最初、左、あー、そう、右の一番上、どう、クエスチョンマーク、どう、どう、ひらがなのどう、言います、もちろん、もちろん、ある、押す。やっとクリアできた。でも今回は得意なモジュールだったからなのでは説強い、ね、よかったねこれで。なぜかですね、リュウケンとウルヨミキーパッド得意なんだよね。そうだね、リュウケンのあの説明でよくわかるな。本当にね、本当だよね。杖って言われて杖ってなるからね。はい、ということで、ということで、いや、どうでした。いやね、あの記憶力のなさよ、うん、って なんだろう、これね、伝える方もね、かなり難しいよ、うん、難しいと思います。なんて言えばいいのこれっつって、なんて言えば伝わるこれ。そんな中でね、頑張ってくれたので、そうそうそう、やったね。でもよくできましたよ、よくできましたね。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録評価お願いします。お願いします。またツイッターやってますので、フォローお待ちします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。リュウケンとルーミンでした。お疲れ様です。